ここ数ヶ月ばかりの間で突如として姿を消した DJ スピリタスこと時枝親方。多くの者がその身を心配し行方を探るのだが、一向に手がかりもなく途方に暮れている頃だった。歴史古書の大どんでん返し江戸の乱に時枝親方と似た人物、35万石城主時枝門左衛門を発見する。時同じく彼の家を訪ねた仲間が彼の庭の隅に大きな井戸を発見し、それが向こうの時代へと通ずるタイムスリップ井戸ということに気づいたのだった。皆の者、びっくりしておったか。ここはな、わしの隠れ家じゃ。ちょっと見てられ。上がってもよろしゅうございますか。おう、入れ入れ。おう、皆の者、びっくりしておったか。お暇にしておったか。まあな、ここはな、わしの隠れ家じゃ。ちょっと見てられ。ここはわしの家じゃ。まあゆっくりしろよ。いろいろあるがの。広いんでの、いろいろ見てられ。トイレに行ってみるか。こちらじゃ。こういう感じだからの。なるほど。おう、しっかり持っての。こういう感じだ。こちらが男子トイレのようで。そうじゃ。ここは次の間じゃな、この100万、ここにみんな集めておる、ね、ここでゆっくり飯食べて、柵寝るときはこっちじゃ、やっぱり柵寝るときはこの部屋じゃ、いろいろあるからもう、この中は決してあげるではないぞ、わしの大好きなワンジュウが入ってますということで、はい、今回は、勝山の、武家屋敷ですかね。武家屋敷に来てます。はい。はい、昔も、はい、場所的には真庭市ですね。で、こういうところもあるんだよと。で、こういうところ来ればね、こう歴史を遡れるかなと、いろいろ見えるかなと、現代にね、こう、ないものがたくさんあるんで、いいですね。やっぱ落ち着きます。今日はね、ちょっとあいにくの雨だったんですけどね、また、晴れの日にもやっぱ見た目が変わると思いますので、その時の映像もあるんで、こちらどうぞ。ありがとうございます。どうした？何事じゃ？先日の大雨豪雨で被害により倉敷の方も風評被害で客足の方が減り、美観地区は多大な損益を。それは困るな。わしらの飯が食えるじゃないか。一度出かけてみるか。そうなのですが、多くの家臣の者が真備の方に行き、シート柵を練りますか。そうだな。近場に猿がおるのですが、そちらの方で猿を家来にするのはどうでしょう。そんなことができるのか。わしは桃太郎か。でもやってみるかの。倉敷行くのにはな、家来がいるからの。行ってみるか。よし、次行くぞ。
ではこちらでそうなの家来を。あやつが強そうだな。どうぞ。こいつも良さそうな顔してるぞ。この人仲間にならんのか。おい、ついてこんのか。ブラッキー行くぞ。分かってないよ。お前強そうだな。強そうやな、自分。なんかいいですね、すごい。子供がいてお母さんだよね。ダメですね。そうですね。ちょっとなかなかね、今日はみんな待ってほしいよ、おられる。まあ、そう考えると桃太郎いうのはすごいですね。ね、犬猿騎士仲間に従えて、春を仲間にするとよっぽどですよ、これ。ました。ね、今日はちょっとカンバの滝にやってきましたね。タロを仲間にしようと思ったんですけど、なかなか難しい。タロとはね、会話できないですから。そうですね、やっぱり。ね、警戒も、まあ人に慣れてると思うんですけどね、野生の猿よりはだいぶ優しいのかなと思いますけど、まあ仲間にするのは難しいかなということです。はい。で、ここは湯原の奥津県、県立自然公園ということで、ここもね、すごいいい場所です。野生の猿に会えるんで、皆さんもぜひね、来てほしいなと思います。マイナスイオンもすごいですし、滝もね、さっき見たと思います。まあ、はい、こういう自然があるということで、はい、まあ、仲間にはできなかったですけど、はい、はい、次があるんでね。次があるんでね、行ってみましょうかね。はい、はい、ありがとうございました。はい、ひと月ばかり、ここにやまぬ雨は、城下の民の生活を脅かし続けている。一報を受けた時枝門左衛門だったが、城内の家来は、他方の地域への復旧作業に赴いているため、城下に足を踏み入れる備えがなかったのだった。だがしかし、裏山の猿を家来にする策が練られたのだったが、猿も雨により戦意を失い、なすすべもなく失敗に終わってしまう。ちょうど次の策を練る頃であった。近場になんても人間より背が高く、おう、うん、伝説の動くマシンがあるという。何？そんなものがあるのか。わしは怖いな、それは。ちょっと行ってみましょうか。いいのか、ちょっと連れてくれじゃ、わしは。頼む。やばいのじゃ、倉敷が。近場にやってまいりました。この近くに人型のロボットがあると。何？それを使って美観地区に行きましょう。前か、そうやな。もしかしてあやつか。なんかおるぞ。正解のが。大きいですね。4人分ぐらいですね、背丈は。はい、どうでしょうか。小林が仲間になれば、すごい戦力になるの。倉敷までも一瞬じゃ。これには膨大なエネルギーと作業員が必要なようで。そんなにか。作業員は全て、ま、倉敷の方に向かってる。マビの方に向かっておるからの。じゃあやっぱ無理じゃの。っていうわけで、撮影を終えたんですが。はい。ご視聴ありがとうございます。本当に、ね、こんな感じでやってますけど、そんな知らない人も多いと思うんですね。そうですね、僕も初めて知ったんですね、うん、こんなとこにあるんだなと。久米の里っていう道の駅ですかね、うん、ただ、はい、本当にこれが動くと、そういうことですね。そういうことですね、うん、ということは、もしかしたら探してみるとこれが動いてた動画があるのかもしれないんですね。そうですね、その使用実験みたいなした時のが。そうですね、うん、
こんなんがあるということで、まあ、引き続きね、はい、徒歩で、そうですね、倉敷に向かっていきたいなと思います。はい、ようやく9名なんでね、はい、はい、ありがとうございます。じゃあ、ありがとうございました皆さん、はい、次回も楽しみにお願いします、はい、お願いいたします。わしの刀はどこ行った？お前、ここになどこ、おっと、いざ出陣じゃ。ようこそ殿、おいでね。待ってたから。どうも。大官、どうじゃ倉敷は。はい、ほど通りなく栄えております。おお、それはよかった。まあ一度な、ちょっと拝見をしたいところなんじゃが、案内してくれるか。もう日の入りですが、これからぜひご覧になりましょう。行ってみよう。はい、殿、ご覧ください。これが倉敷の城下町です。おお、きれいじゃ。全然問題もなさそう。なさそうな、問題なく。はい、ほど通りなく住んでおるな。はい、よお上手にございます。おう、いい町並みじゃ、倉敷、我が町じゃ。ちょっと息切れしておるかの。ええ町よぞ。ええ町です。まず特徴、スピチューベビカンチクやってきました。はい、ね、今日はね、僕たち地元のね、ちょっと倉敷を紹介したいなと思います。1000円のくらいのあるね、1000円金融、人力車駅、あ、ここも駅があるね。ちょっともういろいろ見るもんがね、多すぎてね、ちょっと紹介したいものもたくさんあるんですけど、まずはね、ちょっとこの街並みを見てもらいたいなと思います。僕的にはなんですけど、やっぱり夜の美観地区一番おすすめなのかなと。ちょっとライトアップされとって、うん、綺麗ですね。もう見る限りもすごい綺麗でしょ。昼間見る美観地区とまた夜見る美観地区は大きく違うんで。そうです。うん、まあ、マイケールさんが一回取材してくれたこの人力車もあるんですけどね、はい、まあ、これに乗ってぐるぐる回ってみられるのもいいかなと。多分僕らより知ってるはずなんで、あ、美観地区のいいところですね。本当に柳屋、ほんとライトがアップされて、ね、でしょ。もうちょっと、いた、もうちょっと俺的にイメージしよう。もうちょっとなんかウォークかなと思ったんだけど、あ、なんか思ったことない。ちょっと思ったよね、もう店が閉まって、店が閉まっちゃったみたいな。時間もね、もう日の入りを閉まったまた第2回目があるから、ね、そうかもね。昼間に今日ちょっとサイトライト、もう暗すぎて何やってんのか分かんないっていう、ね、そうね、手がね、ちょっとあるから。確かにね、その雰囲気だけでもね、味わってもらおうと思う。俺は何のために歩いてるのかなってみたいな。大丈夫よ。今の気持ちを体で表現してみんか。殿の前のように。そうじゃ、やってみよう。はい、楽しみにしておくぞ。はい、大官、まずご期待に沿います。うん、どうですか殿。お見それいたした。倉敷十分に栄えておるの。災害があったかに思えんな。そうですね殿、うん、問題はなさそうじゃ。はい、うん、まだこの地域だけじゃないからな、災害があったのは。まだまだ美観地区盛り上げてほしいんでの、この発展を祈ってわしらはちょっとお祓いに行こうかと思う。倉敷をよろしく頼むぞ。
任せてください。任せたと大官。お任せください、殿。はい、YouTube いつもご視聴皆さんありがとうございます。おかげさまで1000人超えました。ありがとうございます。そうですね、これからもね、ちょっとこの企画も、時江戸門左衛門の企画をちょっとやっていきたいなと思うんですけど、まあ、そのためにはね、みんなのいいねと再生回数がによってちょっと僕らの内容がどう変わっていくかっていうところなんで、ね、ちょっともっともっとみんなに広めて、もう広めていきつつ、みんなにね、たくさん見てもらいたいなと思いますんで、まだいろいろやっていきましょう。はい、皆さんこの機会にまた見てください、ぜひ。はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございます。はい、1ヶ月に及ぶ雨、城下の民を苦しめている一方を受けた時枝門左衛門だったが、実際は城下は滞りなく穏便な状態だったのだ。大雨の被害はここ城下だけでなく全国各地で起きており、被害のない地域に風評被害を受けていた。不運続きに悩まされた時枝門左衛門は先祖代々から伝わる呪いを解き放つ神社へ足を運ぶことを決めたのだった。そう、お、福霊神社の福霊神社来たの、ふもとに来たのですか。今日はちょっとな、水害で、水害あるとみんなのためにお祓いじゃ。かなり険しい山を登りますが、かなり険しいぞ。出たわ。行きましょうか。雲の巣の色が黄色じゃ。聞こえはもう見るからにずっと雲の巣ですもん。民は殿の参拝を望んでおりまする。雲気合いじゃん。でかいもん、ほんまに。暗いしな、今日は。うお、木が半分なくなってる。なんか木がところどころなくなってる。険しいわ。険しいけど涼しいの。あの中は暑い。行きましょう。行こう。結構登ってきたの。休憩場所があちらの方に。もうちょいじゃ行くかの。いい感じだよね。よいしょ。結構荒れてますけど、これがね、中間地点ね。ゆくれ神社大会ということで、疲れた。まだこの奥にあると。進んできたの。イクレ神社。もうちょいじゃ。みんなのために頑張るぞ。家人どもよ。なんですかこれは。なにこれ。どう。なにこれ。何、白い卵と赤い卵。これは何。あ、これ猫の形じゃないですか。お、もしかしたら。ということは猫が祀られとるかもしれんの。どら、缶ビールも置いてる。人形でブンブンよる。ほうほう。こちらですね。サイドに神が祀られている。お前犬。お前犬。
その横死にこっちは猫ん目の前に目の前にでっけえクモさんある。うわほんまにビビった、ほんま。はい、やってまいりました。待って、こちらでみんなの幸いをいち早く治るということで祈願していきたいと思います。行きます。ちょっと生臭い匂いがします。あ、やっぱり猫が祀られてますね。こちらキャットフードみたいなものもあります。本当に猫に対しての意味合いを込めてるんですよね。猫、こっちもですね、招き猫があったり猫の餌が置いてあったり、あ、袋のまま食べれないみたいで。呪いの神社、イクレイ神社から無事に戻ってきた土慶田門左衛門だったが、一つだけ悩み事があったのだった。城内には家来がおらず、悩まされていたのだった。そこで城内の寺へ参り、良い案をもらうことにしたのだった。久しぶりやぞ。今日はどうされましたか。神主、ここで降りた相談があるんじゃがな、聞いてもらえんか。今回はちょっとは相談があっての今軍が足りぬなじゃ。はい、軍が足りぬということは初めて聞いたのですが、今回マビの大雨洪水でのな被害で軍が足りぬようになってしまったの、ちょっと過小中で相談に来たんじゃ。そうなのですか、初めて聞きました。言うのが遅くなって申し訳ないが、そうですね、おそらく兵士の士気が足りぬと思われます。最近宿場町の方には行かれておりますか。宿場町の方にはまだ行ってない。なんかいい方法はないのかな。そうですね、おそらく軍備を確かめることが必要かと思われます。なるほど、ぜひ行ってみてください。わかった、参ろう。これから向かうぞよ、軍備があるところの。ありがとうございます。見えたじゃん。殿、来ましたね。来ておったと。ここに我が軍が、我が軍の包囲網が敷かれてるということだな。学校のような感じ、ね、学校のような感じの。これが現代やな。どうなってるのね。うん。すごいな、これは乗ったもん行けるんか。そうですね、なんかだんだんと音がしてまいってるか、結構陽気な音楽が流れておる。すっごい見てますよ、兵士の。まあ、そりゃそうじゃん、士気上がりますね。そりゃそうじゃん、士気が。ほんまに俺でも見るわ、それは。ちょっとだんだん恥ずかしくなってきてるぞ、ほんま。すごいやつだ、でもどっか見ても目立つじゃん、でもみんなもう笑ってますから、笑ってるけどな。もうとりあえずとことん引くしかないですよ。確かにそうじゃな。おう、なんか我が軍だからな。我が軍の働きをよく見よう。まさと通り杭です。本部管理中隊第一中隊すごいな。第一中隊は倉敷市、高岡市、高岡市。どういった時に使うのかな。
関しては不利になっておる。これで十分ですか。敵を十分蹴散らせると。これはかっこいいよ。35mm。YouTube の撮影を配信で、どんどんあの宣伝してください。はい、ありがとうございます。伸びていってください。サボミから何でもとパンから何でもとると、最近のパンとこういうもんで。いろんなものまで行ってビニールテープまで行ってます。こういう中敷きどうでした？あいにくの雨じゃったかの。日本バラのグッズの方はバッチシじゃ。まあもう問題ないの。これで安泰じゃ。で、この動画がいいと思ったら、グッドボタン？悪いと思ったら、ブロックっていうことで、で、お願いします。この動画をいいと思ったら、グッドボタン。悪いと思っても、グッドボタン。チャンネル登録もよろしく。